ちらなんですか。これが一応プレミアクラスの10分早く着いたからね、フライト定時にどこですか。進んだら10分早くすごいのは全然いいんだよね。いや全然でしょ。そんなことない。いや近いか。近いね。もうなんかあったね。うん。もうじゃあなんかさ、そのお客さんがどうしても移動しなきゃいけない時は社員1時は155人。155人する社員っていうか、ダメみたいな状態で。なんとかその時間待ちやれる人いるけど、私たち多分バイナリーはさ、なんかもうマイルールが多分できてるじゃん。でもまださ、多分周りでやってるからしてマイルールにまだ行ってないじゃん。なんかそれができちゃって、FX とかでなかったらやればいいじゃんって私も思うんだよね。わからんなりに始まって、そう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 。わからんなりに始まってしまう。そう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 。実際10月6日じゃなくていいとか、そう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 。1ヶ月ぐらいさ、ようわからんなと思ってね。更新日がね、更新日でもやけど、とりあえずね、こう、マッチコリジョンの点ですよ。自らね、大変ですけどっていうのが、それがなんか更新されたり、からわかるでしょ。エリートはやりたいっていう人は止めない。もうなんかちょっとFX興味あるのか、まあとりあえずじゃあゴールドカップから行くしかないって感じだよね。しかもいっぱい入ってんだよね、燃料とか。あ、確かに電源とかあんまり無理がないから見ましたけど。結局バイナリーってさ、170ユーロの稼ぎなんだったら次エリートの人に